どうもラボ BC チャンネルのタトロです。本日は高松の宮支配6周ファート決勝両からさんとの後半戦をお送りいたします。注目の一戦は序盤から点の取り合い、両からさんが初回に先制するもラボがすぐさま吉木東の活躍で試合を優位に進めると思われました。しかし両からさんも反撃、ホームランなどで一気に同点、2回を終わって4対4と乱打戦の様相を呈しました。試合はまだ3回、これからどういう展開になっていくのか、波乱の後半戦どうぞ。1点のリードで迎えた3回の裏、先頭東がまずフォアボールで出塁します。そしてすかさず盗塁、これが決まりノーアウトでランナー2塁のチャンス。ここでなんとか1点取りたいところですが、6番上原が空振り三振、そして7番竹ちゃんも見逃し三振。しかしこの間に盗塁でランナー3塁のチャンスを広げます。そしてバッター8番達郎、初球は高めのまっすぐが外れてボール、2球目は高めのまっすぐに反応しかしファウル、3球目は変化球が高めに外れ2ボール1ストライク。打者有利なカウントで迎えた4球目、これがなんとレフトスタンドへ飛び込むツーランホームラン。真ん中に入ってきたまっすぐを見逃さず完璧に捉えた打球は貴重な追加点となるツーランホームランとなりました。点差を広げこの調子でいきたいラボ、4回、先頭のこの打球達郎懸命にバックするもこれを弾いてしまい、その間にランナーが二塁へ進塁、いきなりピンチを迎えてしまいます。そして先ほどホームランのこのバッターにはサードの頭を越えるタイムリーヒットを許し2点差に迫られてしまいます。さらに8番バッターにはうまく右中間に運ばれ、これがタイムリーツーベースとなり、これで一気に1点差、まだまだ分からなくなってきました。ここでラボは3番手に東を投入しました。先日の試合では好投しただけに、この試合も相手の流れを止めることができるのか。まず迎えた最初のバッター捉えられるも、これはレフトの正面、ワンアウトを奪います。そして1番バッターにはこの打球、これを大輝惜しくも取れず、この間にランナーが一気に生還、この一打で同点に追いつかれてしまいます。さらにフォアボールなどで2アウトながらランナー1、3塁となり、迎えた4番バッターに対してここでなんとバッテリーミス、この回痛いミスが続いてしまい一気に逆転されてしまいます。1点をリードされて迎えた4回の裏、なんとか出たいところでしたが1番トーマが空振り三振、さらに途中出場のアッキーが捉えるも惜しくもセンターライナーで簡単に2アウトとされますが、3番大勢はフォアボール、そして盗塁で2アウトながらランナー2塁のチャンスを作ります。このチャンスで迎えるバッターは吉木、ここで1本出して同点に追いつきたいところ、
しかしここで空振り三振、惜しくも同点ならずかと思われましたが、ラボ側は振り逃げのアピール。審判団協議の結果、これがなんと振り逃げ成立、ホームインが認められ、なんと同点に追いつきました。スローで見てみましょう。微妙なところですが、これがショートバウンドと判断され、これで振り逃げが成立。まさかの形で同点に追いつきました。このプレーで一気にラボに流れが向きました。続く東はフォアボールで出塁し、ランナー一二塁のチャンスで迎えるバッターはラボの大黒柱、上原。低めのボールをうまく捉えたこの打球は右中間を真っ二つ。これがタイムリーツーベースヒットとなり、二塁ランナー吉木がホームイン、さらに一塁から東が激走、これで逆転。さらにもう1点追加し、11対8と3点のリードと変わりました。そして時間規定により迎えた最終回、最後のマウンドも東が登ります。いろいろあった決勝戦もいよいよクライマックスとなりました。迎えた先頭、ここはファーストゴロに抑えワンアウト。さらに続くバッターは渾身のまっすぐで空振り三振、ツーアウト。そしてその時はやってきました、フラフラと上がったこの打球はセンターのアキが掴み取り、ゲームセット。乱打戦を制し、ラボが初の県大会出場を決めました。以上が決勝戦の模様でした。ついに創設から3年で初優勝、念願の県大会の切符をつかむことができました。自慢の投手陣が打ち込まれ、厳しい試合展開となりましたが、ここは野手陣が奮起。昨年まではなかなか得点が奪えず、投手陣に迷惑ばかりかけていましたが、今年は守りと攻撃がうまく噛み合い、カバーすることができています。この試合も今年のラボを象徴する試合だったと思います。いよいよ県大会、これまで以上にハイレベルな戦いが強いられると思います。しかし自分たちがやってきた野球をやっていくだけ、念願の県大会、全員で楽しんでエンジョイベースボールで挑んでいきたいと思います。あ、お疲れ様でした。来るな。お疲れ様でした。県大会決めましたが、どうでしょうか。県大会、はい、県大会、決まりました。県大会はお祭りですよ。お祭りですか。お祭り、お祭りです、はい、お祭り。県大会に向けての意気込みを一言。全部勝ちます。全部勝ちましょう。全部勝ちます。ありがとうございました。ありがとうございました。